台風前はいつもスーパーが混んでいる沖縄県。台風近づくとスーパー混むの何？ワンはベランダ補強よりワクワクが先じゃ。防災より祭り気分。非日常刺激はドーパミンを出すの。軽い興奮状態ね。じゃあ毎日台風で。沖縄崩壊するわ。ニフェーデビル。